ち。あ、グレイビーソースとかデミグラスソースも捨てがたいな。間違いないよね。あれだから、もう、スタンダードかな。いっちゃうまい。やっぱこう、お店とかに行くとするとさ、あれしたくなるんですよ。ちょっとこうさ、見たことないです、くしゃみ。くしゃみも出して一回来たね。大丈夫です。なんかこの、調理してもかからないように、そっぽを向いてくしゃみしたんで、セーフ。セーフです、これは。ね、セーフと言ったらセーフ。